おはよう、チュッパちゃん。なんか触ったらおでこが熱かったから熱がありそうだね。熱測ってみていい？ちょっといい？ごめんね。37.7度。熱あるね。おはよう、パック。一応熱はないとは思うけど、念のため測るね。36.4度。じゃあ着替えようね。ありがとう。それはチーズね。チーズ買ったのになってた。こないだお買い物したとき選んで入れたね。卵美味しいですか？うん。卵がもうそれ最後だね。食欲はありそうだね。うん。まあ熱があっても食べれるならいいね。うん。はい、お昼ご飯です。今日はチャーハン。チャーハン？ポッくん作った？うん。ポッくん作ってくれたの？よし、ありがとうな。どうでも作るよ。ポッくんは将来何になりますか？5歳。将来5歳になるの？あと1年ね。あとは5歳。はい、わかりました。鼻水出とるよね。さっき拭いてあげたでな。うん、拭いてる。だら、うつっちゃったね。しっかりご飯食べんとあかんよ。うん。チュッパちゃんは将来何になる？かき氷。かき氷ね。あ、これ？パチンコ？パチンコ。パチンコはダメ。うん。はい、ありがとう。うん、ご苦労さん。起きたね。ちょっと病院行くからお熱測っていい？変わらないね。今病院着いたけど、インフルエンザとコロナの検査を希望したから、もう少ししたら看護師さんが検査しに来るからね。ちょっと痛いと思うけど我慢してね。じゃあ結果が出たから病院の中入るよ。うん。はい、降りますよ。すぐだと思うからね。待ってよ。待ってよ。うん。オッケー。はい、お帰り。ただいま。どうでした？やっぱ僕くんから移った風邪？うん。薬は同じやつ？まあ風邪薬は風邪薬なんだけど、うん、行った病院。ダメだよ、さあちゃん。行った病院が違うから、うん、まあ飲む量も違うね。了解了解。うん、とあとは CC の薬。うん、ああ、なるほどね。うん、とにかくまずは鼻水を止めてね。そうだね。僕もあれだです。まだ鼻水と咳が出るね。触っちゃいかん、なるべく。うん、あ、じゃあ2人とも早く治すだぞ。
じゃないとくら寿司行けれないよ。今日行こうと思ったんだけどね、あなたちゃんと直すよ早くね。はい、夜ご飯です。これポックンまた作ったんだって。作ったつか手伝ってくれたんだよな。ありがとうね、いつもね。ご苦労さん。ご苦労さん。はい、ありがとう。はい、お疲れ。はい、ポックンも薬飲んで早く治すだよ。もう来週プールが最後のラスト1回だから、もうそれまでに直しておかないと、もうプール入れないからね。明日は保育園休みだけど、直さんと入れんからね。早く直そうね。はい、ちっぱちゃんも今日もらったお薬ね。薬飲んでしっかり直そうね。ちっぱちゃん熱があるからさっと入って、お風呂はやめてシャワーだけにしようね。じゃあ行こう。うん。薬で眠たいかもしれないけど、まだうがいしてないから、うがいしてそれから寝よう。まだ片付けもしてないからね。はい、離れて寝るよ。離れて風邪ひいてるからね。ひいてる。